じゃあ行こう。はい、失礼しました。かっこいい、なんかダゾーンみたいですね、なんかこれ、うん、こういう感じの。オーケー。こちらも451を採用してきました。やばい、始まる。ちょっと人気らしいです。さあ、キックオフです。そうそうそう。プレス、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 前線からプレス。ビッグチャンスだ。荒川レフィー。試合開始から守る。やばい、やられてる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 。荒川レフィー。待って、待って、待って。試合開始から荒川レフィー。早速、最初のゴールが決まりました。待って、やばいっすよ、これ。成績悪いっす。今日は今、勢いにいるんで、みんなが勢いにないのではないでしょうか。ミドルからね、下から目ですからね。原崎、クロスを蹴るか。原川力、また決まった。やばい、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 やばい。ちょ、待って、なんなの、これ。一回締めよう。やろうよ。いいですね。チームオフサイドですよ。流れを掴んだようです。いやー、高岡取れたでしょ。高岡が高岡取れないね。高岡取ってよ。オフサイド。来た。おお、ジャンサー。ジャンサー。あぶねえ。惜しくも入りません。流し込むだけだったと思うんですが、流れるよ。ちょっと強すぎましたね。自分で行きますこれ。いやー、わずかに枠の外です。いやー、よー、はい、来た。僕っすか、僕っすか、スピード。そうです。これはカウンターを狙えそうです。もうこれ取れないですよ。ヒデさん、ヒデさん、ヒデさん、ピンチが続きます。しまったー。ベストのタイミングで決めました。はい、素晴らしい。やばい、やばい。ケイスケさん、ケイスケさん、ケイスケさん、早い。いや、ケイスケさん、ケイスケさん VS ケイスケさん、取って、取れる、取れる、取れる。さあ、モルチェータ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 、なんで、なんで、ラストパス、ナイスケイ、トゥトゥ、オーク。さあ、ミステリーボールです。ミステリーボール、今、点入ったら2点取ります。ガチっすか。右上にかけるな。何なんすかそれ。ミステリーボールです。なんちゅうだ、モリシーターが思います。モリシーターは、今ゲームだから現実連動してる。連動してますね、これ。いいね、いいね。ちょ、モリシーター技術低いわ。ここはディフェンスが対応します。自陣内でプレッシャーを受けています。スペースに見事なスルーパス、ゴール。いや、エロい。自陣内でプレッシャーを受けています。ここ、キーパー、はい、はい、誰、誰、ヒデトリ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 、うわぁ、シュートがえげつない、ヒデトリ、うわぁ、うわぁ、つま先じゃないか、これはさすがのジャンボさんも取れないですね。スコアは2対1、ここでハーフタイムを迎えます。ホンダフーチ使う？使っちゃう？使ってみるか。じゃあ行こう、行こう、行こう、後半行こう。後半戦の開始です。ここからどうするのか。シュート、シュートしない、まだしない。なんでその、あー、何待つ、カッツ、ナイスクリア、カッツだよ。クリア、出ない、出ない、出ない。でした、ミステリーボールです。ミステリーボール、今得点すれば2点です。そんなに売れたんですね。あ、遅いな、ケイスケさん、疲れてる、疲れてる、疲れてるぞ。なんか寄せ切れない。前半のやっぱあのダッシュが。金森武史、いいところを見ていました。スルーパスだ、ポストだ。ボールがポストに当たって枠の外へ。いや、絶妙。スルーパスだ、死にかんじゃないか。うおー、いやいや、いけいけいけ。見事なテクニックで突破してきました。ミステリーボールのコットにより2点が入りました。あかん、いけいけいけ、あかん。さあ、ジャンさん、ちょっと、ミステリーボールのコットにより2点が入りました。に対して、ほっ、いやー、これ、いや、軽率だ。オーカー、ナイス。
悪魔左足。ケイスケさん、ケイスケさん、行け、ケイスケさん、悪魔左足。ドリブル移動が空いています。さあ、ゴールを狙いに行く。攻撃を断ち切れていない。これは2点分のゴールです。さあ、ゴール、ちょいちょい、ジョギングやめよう、ジョギングやめよう、ちょっとその攻撃、やばいな、これな、よっしゃ、いやー、変えてよかった。もう全員コーナーフラッグに殴る。いやー、交代が功を奏しましたね、これは。いやー、滑りよー。いやー、体張ってないね、うちー、うちだ、あー、滑ってない。あー、ダメだわ、うちだ、うち、滑れたよ、うちー、うちー。残り時間が少なく、これはよく見ていた。前のスペースを狙う。またもピンチか。ミステリーボールの効果により3点が入りました。またもピンチか。ミステリーボールの効果により3点が入りました。何ミステリーボール出た。よくわかんないの出た。パスした瞬間にミステリーボールになった説ありますか。これ勝ってる今。いや、僕が勝ってます。これ勝てるぞ、行こう行こう行こう、ラストハードアクション。いやいや、なんだなんだ、うわ、早っ。3点ですよ。金森武史、サイドにスペースが空いています。あ、危ないですよ。マイナスのクロスだ。このゴールは3点の価値があります。とどめです。普通の試合に比べて展開が激しいですね。やばい、確保。おっと、あ、ここでタイムアップのホイッスル。試合終了です。4対9っていうのはサッカーじゃないですよ。すげえ決勝の後みたいになってます、両チームとも。ゲームは4対9で森下選手の勝ちです。イエーイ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 。あ、すいません、失礼しました。どうでしたか、感想は。とっても楽しかったです。ちょっと森下の運動量が少なかったのちょっと気になったんですけど。そうですね、まあやっぱ僕はやっぱちょっと前半でやっぱちょっと圭介さんのやっぱブーストでちょっとダッシュしすぎちゃってちょっとここガス欠になってたんで、はい、そこはちょっと反省点かなと思います。いやでもトレーニングから取り組む大事です。そうですね、はい、大丈夫です。せーの、またみんなでスタジアムで元気な姿で会いましょう。